ただよみの決算書類、去年のものあるんで、まあ、これ見たらやっぱ倒産するって分かるんですよ、やっぱ数字。まあ、その5億5000万全部使い切る、6年ぐらいか、うん、使い切るっていうのもちょっとまあ考えられない、この法人運営できないよねと、今年はそんだけ赤字なのにもかかわらず、役員報酬がまあ7000万近く、手がつけられないようなレベルの会社ですかね。ハローで始めました、もちちゃんです。さあ今回ですね、ただよみの、まあ、決算書類、去年のものあるんで、マスターディープルですね。やっぱりお金の専門家に聞いたら相当やばいということだったので、なんで聞いてみます。どの程度やばいものなのかですね、専門家の意見を聞きたいと思います。これあれなんですか、僕名前出てみんなからいじめられるんですか。いや出ないっす、出ないっす、はい、お金の専門家ということで、はい、はい、まあちょっと資料が少ないんであれなんですけど、僕は見て数字言っちゃっていいものなんですか。ああ、いいんじゃないですか。これもうだって倒産するんで、はい、まあそうでしょうね。まあこれ見たらやっぱ倒産するって分かるんですか、やっぱ数字。そうっすね、言ってみたら資本金と資本準備金っていうので約、まあ、5億6千万ぐらい集めてるんですけど、はい、この会社結構前にできてるはずなんですよ。2015年の1月に設立していて、うん、でまあもう8年経ってるわけですけど、まあ、どのタイミングで5億5千万集めたか分かんないんですが、うん、もうそれ全部使い切って、まあ、令和3年12月までかにもう全部使い切っちゃってるんですね。はいはい、まあ、その5億5千万全部使い切る、6年ぐらいか、うん、使い切るっていうのがちょっとまあ考えられない。ほうほう、なるほど。2022年に関して言えば、通常で支払われる経費、法人の運営に必要な経費ですね、これがまあ2億2千万計上があるんですけど、はい、赤字が2億1200万と、うん、いうことなので、売上が800万、まあ、単純にいいですよ、その数字だけ追うと売上800万しかないのに2億2000万使ったよというふうな数字になってるんですね、うん、なるほど。どんな会社があったとしても、うん、まあ、今までに令和3年までにものすごくお金を稼いでいて、うん、内部留保がたくさんあればこの赤字っていうのもクリアできると思うんですけど、はい、まあ、そもそもが令和3年の12月までにもう5億5000万使い切っちゃってるよと、赤字が5億5000万累計でなっちゃってるんですね、うん、もうその時点で、まあ、法人運営としてうまくいってないよねっていうところで、さらに2億2000万の赤字食らってるんで、うん、通常耐えられないでしょう、資産家じゃない限りはこの法人運営できないよねと、うんうんうん、いうのが、まあ、1点と、うん、あの販売管理費というものの中に原価償却費っていう費用があるんですね、はい、でこれ通常会計では物の価値のあるもの、金額の高い価値のあるものを購入した時に税務署ですとか、まあ、その会計機関に寄り添って、まあ、年ごとですね、何年かかけて経費にしていくっていう費用なんですけど、はいはい、これが多ければ多いほど、まあ、物をたくさん持ってる、資産をたくさん持っているっていう風な解釈ができるんですが、うん、原価償却が159万しか異常がないんですね。ははそうなってくると、まあ、2億2000万のうちの159万なんで、この会社はそんなに資産というか、まあ、物は持ってないんじゃないかなと、うん、なるほど。そうするとその5億5000万何に使ったのかなっていうと、あの資産を買ったりそういうものであればそれを売却すれば資金が得られるんですけど、うんうん、まあ、そういうわけでは単純にもう外部に垂れ流してしまったんだろうなと、うんうん、いうことと、今年はそんだけ赤字なのにもかかわらず役員報酬がまあ7000万近く計上されていますし、はいはい、交際費、会議費、今飲食代ですね、うん、っていうのが合わせてまあ2100万円ぐらい、2200万円ぐらいか、うん、使ってらっしゃるんで、まあもうお金の使い方というか、自分たちはお金欲しいし、遊ぶ時は全力でもう年間2000万遊びたいしっていうように好き放題やってる会社っぽいので、うん、まあ続かないだろうなっていうのは単純にパッと見て、収益だけで800万なんですもんね、そもそも。そうですね、あのこの今僕が全部見ているわけじゃないので、はい、いただいている情報だけで言うと収益は800万ぐらいしかないんじゃないかなと、うんうんうん、いうふうには思います。なるほど、収益800万しかないのに2000万遊んでるとそうですね、あの遊びだけでももう2200万遊んでますし、はい、本人たちのお給料は7000万取ってますし、はんはんはん、いやすごいな、なるほど。そうですね、見ている情報だけなので実際の他の収益っていうのは別にあるかもしれないんですけど、うん、まああったとしてもこれだけの報酬と遊び金で1億円取れるかって言ったらそんなことはないと、うん、それで、そうなんです。で、結局、ここは、ゲーム部門を売っ払って、で、いろいろと払ったらしいんですね。未払いだったお金とか。ああ、なるほど。事業売却をして、資金の目を多少目処をつけて、負債を支払いをしたと。はい。で、倒産に行くと。はい。残るかどうかですよ。残ったとしてもビビたるもんじゃないかなって、うん、そうですね。じゃあこの一般管理の明細みたいなのあるじゃないですか、管理費の明細って、はい、これやっぱやばいっすか、2億2000万でしたっけこれ。
そうですね、2億2000万、まあ、法人の規模によっては、会社としては5億8000万の資本金、まあ、資本剰余金も合わせてですね、お金を集めているので、そのぐらいの規模があるのかなと思うんですけど、ただまあ、数字だけ見ると800万ぐらいの売上しかなさそうなので、それ2億2000万使うっていうのは、ちょっとよっぽど、やっぱりすごい。そうですね、たかが外れてないとできないことかな。外れてないと。なるほど。相当ぶっ飛んでると。そうですね、1年があっという間に過ぎて2億2000万使いましたではなくて、毎月やっぱ3000万、4000万で使ってなければこの累計にいかないと思うんで、単純に少なくとも毎月2000万は使ってるやつ、均等に割ったとしても。そうですね。これマイナス2億のやつとマイナス8600万のやつで何が違うんですか、この。利益剰余金合計と株主資本合計ってマイナスになってるじゃないですか、これ。あ、はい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 。これって何が違うんですか。利益剰余金合計というのは、一番上がまあ5億5000になってるんですけど、で、当期末が2億1000。これはですね、今までの赤字の累計ですとか黒字の累計っていうのがこの利益剰余金で反映するものなんですね。で、黒字がずっと続いてればここはプラスいくらっていうふうに出るんですけど、まあ、あの期首の時点でマイナス5億5000。で、最終的に当期末残高にマイナス2億1000となってるんですが、これはちょっとまあ、電子という売却をしたり、そういう方でちょっと調整を入れてるので、数値はちょっと違うんですけど、その後の株主資本合計のマイナス8600万ですね。これっていうのはその、利益剰余金はマイナスなんですけど、それに対して、資本金ですとか資本準備金、つまり自分たちで株主さんの資産ですね、をプラマイしたものが株主資本の合計です。株主さんの資本を、まあ、今、これで数字で最後の当期末に見ると1億2500万残してるんですけど、1億2500万円を使って、まあ、2015年からですね7年間で2億1200万のマイナスを作りました、で結果は1億2000万を使ってマイナス8600万の価値の会社を作りましたよっていうようなマイナス8600万の価値の会社を作ったんですね。8600万円をあげるんでもらってくださいっていうような意味合いですね。売却を考えるとしたら価値がないってことですね。0円です。怖っ。これは結構な数字になっているので、まあ、最終的にマイナス8600っていうのは一時的に規模の大きい会社であればあり得る。規模なんですけど、ただもともと集めてるお金ってのは5億あった上でのこれですから、相当マイナスを食らってるというか使い切ったお金が半端ないって考えると、このマイナス8600はかなり大きな数字になってくるんじゃないかなと。まあやっぱりですね、その講師たちですねは未払いでありながら、まあいろんなところに使ってたってことだと思うんですよね。そうでしょうね。講師陣にこれお金払うだけの余裕はないでしょうけど、その、まあ、多分講師たちに払う分も全部遊んじゃってますからね。あとまあお給料取ってるかどうかわかんないですけど、本人たちはちゃんとお給料取ってますから、なるほど。まあお偉いさんたちはもらってたと。そうですね、支払いがされてるかどうかわからないですが、お給料は取ってますよっていう計上がされてるので、まあもらっているとは思います。なるほど。だ上はがっつりもらって働いてる人たちはがっつり搾取されたということでいいでしょうか。あのまあ未払いが残ってるってなってしまうと、まあそうでしょうと。まあ、これだけの数字を作る役員さんですから、我が強いと思うんで、まあ自分たちの分は何としてでも取ると思いますね。税金出ちゃうんで。なるほど。はあ、すごいですね。わかりました。じゃあ、そうですね。なかなかすごい数字の会社を見させていただきました。じゃあ、やっぱあんまりないと、これは。そうですね。これ、仮にですけど、うちにこの会社の依頼があったとしたら、勘弁してくれって言います。なるほど。再生するのも、もう再生コンサルにも多分ですけど、これ資産も何もないと思うんで、手がつけられないようなレベルの会社ですかね。なるほど。相当危ない、やばいということは分かってます。そうですね。今見させてもらってる情報だけだと、そういうふうな判断ができます。なるほど。いやー、分かりました。じゃあまあ、細かい情報とか、まあ入ったら、ちょっと見てもらおうかもしれないんで、また。はい、はい、またぜひお願いします。ありがとうございます。すいません、こんな急に。はい、とんでもないです。いやー、ありがとうございます。助かりましたね。やっぱ専門家にね、聞いておいた方が、いろいろと分かると思うんで、まあ、その他皆さん、ね、ぜひコメント欄でお聞かせください。ありがとうございました。ありがとうございました。うわー、なるほど、ね、やっぱ相当やばい会社だったってことは分かりますね。いやー、すごい、すごすぎ、はい、もう再生とかも絶対無理ってことでしょ。そこまで行ってたってことですからね。はい、ぜひね、まあまあ見せてる資料っていうのがすごい少ないものなので、もっと本当は細かく見てもらえたらいろんなことが分かったんですけども、はい、ぜひともね、分かる方ですね、多分視聴者の中にもいると思うので、コメントいただけたらと思います。ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。